はい、どうも、福田です。皆さん、いかがお過ごしでしょうか。ついに火曜日の朝、急に2205の予告が来ましたね。まあちょっとびっくりしたんですけども、なんかまあ僕結構 YouTube やってるからちょっと思ったんですけど、予約投稿でちょっと時間間違えてちょっと朝投稿しちゃったのかなって、ちょっとまあ邪推なんですけども、してるんですけど、まあ意外とこれいいかもしれないですね。今まではなんかの週末近くのその夕方あたりに、投稿されて、予告編が投稿されていて、でまあこれから休日に入る前にこういうなんか燃料が投下されるっていうのもまあありっちゃありだったんですけど、まあ仕事とかね、学校に行く前にこういうワクワクするような予告が投稿されると、まあ大和不安はね、絶望を持ったまま死んでいくんじゃなくてね、希望を持ったまま、死んでいくことができますからね、割と朝もありなんじゃないかなって思いました。では、早速分析の方、分析っていうほどのものじゃないんですけどね、ちょっと一つ一つカットを見ていって、ちょっとぺちゃくちゃ喋ろうかなと思います。よろしくお願いします。はい、ということで、ワンカット目から見ていこうと思うんですけども、まあ、まずワンカット目、これ、まあ、どうやらシャルバート教の儀式っぽい気がしますね。で、気になったのが、マザーシャルバートの、女神像が目をえぐられている、目の、目線の部分が綺麗にえぐられている。これが何を意味するのかっていうのは、ちょっとまだわからないですね。で、信仰してるのはおそらく、ガルマン人なのかなって僕は思ってます。で、京都の、服を見てみると、その階級のようなものがわかるんですけども、多分真ん中にいるこの2人がシャルバート教のそのガルマン部門で位の高い2人なんじゃないかなって、まあ今は思ってるんですけども、で、よく見ると最初のカットに中央にこのマントの男がいるような気がしなくもないんで、これがデスラーなのかどうなのかっていうのも、まあ、ちょっとまだこれは分かんないですね。で、まあ、もしこれデスラーだったら、もうガルマン人とデスラーが接触したということになりますね。で、まあ次の方が、まあ、デスラーが振り向くカットなんですけども、この背景見るとさっきの最初に1カット目につながるような気がしなくもないんで、もうガルマンガミラス建国かみたいな、早くねみたいなとこあるんですけど、まあこれどうなるのか気になりますね。はい、次のカットから進んでいくんですけども、ここは予告ではどんどんテンポよく進んでいって、でも分析となると結局時間がかかっちゃうわけなんですけども、まずは官庁服の古代ですね。2階級特進のそのまま、降格することなく、大和の艦長におそらく就任したのではないでしょうか。で、次は、バーガーですね。2202の最後で、デスラー艦隊と合流してましたね。バーガーと、フラーケンが、デスラー艦隊に合流してました。で、次が、ユキですね。ユキもおそらくこれは、2階級特進のまま艦長に就任、補給母艦アスカの艦長ですかね。ここは結構意外なとこで、でもまあユキ艦長っていうのは実は旧作でも復活編でスーパーアンドロメダ級の艦長をやってたんで、まあいずれは艦長になるんだろうなとは思ってたんですけども、まさか新たなる旅立ちでもう艦長になっちゃうのかっていう、そういうびっくりポイントはありましたね。で、次がフラーケンですね。フラーケンはもうさっき言った通りデスラー艦隊に合流してるんで、ここでどういう動きがあるのかと、ここも注目ですね。で、僕の予想なんですけども、これ多分3つの、場面、場所で物語が進んでいくんじゃないかなっていうのが今の僕の予想ですね。3つの場所っていうのは、1つ目が、地球で、ヤマトが発信後はそのアステロイド隊の訓練で、もう一つが、ボラー連邦の、領域内の、まあ、そのガルマン民族解放の、戦いだから、ボラー方面の、ストーリー、もう一つが、
イスカンダル方面の、暗黒星団帝国 VS、今民主主義のガミラス、3つの場所で、ストーリーが、並行して進んでいくんじゃないのかな。いや並行はしないか、順番順番に描かれていって、で最後は一つに合流すると。でまあ合流する順番なんですけども、多分デスラーの艦隊が先にガミラスとかイスカンダルに到着して、その後ヤマトの艦隊も、助太刀に向かうという新たなる旅立ちの流れになっていくんじゃないかなって、今の情報からは僕はそう予想しています。はい、ちょっと話が脱線しちゃったんですけども、次のカットが、新見さんですね、多分真田さんのポジションに新見さんがつくのかなって思ってます。で特に階級なども上がってないんで、ヤマトの副長は、多分島航海長になるのかなって。ここはまあヤマト3を見ていたらまあ自然な流れではありますね。まあ真田さんと島が、副長について、古代をサポートするっていうのがヤマト3の展開だったんですけども、まあ今回いろいろヤマト3の要素も新たな旅立ちにこの2205には入ってくると、予想されるんで、島が副長に就任なのかなって思ってますね。次が、メルダディッツですね。まあこのリメイクシリーズはこのメルダディッツ抜きではもう進まないってぐらい結構重要な人物ではあると思うんで、まあメルダが登場するということは、まあユリーシャも登場すると思うし、ディッツ提督も、登場するんじゃないかな。で次が、ヤブことヤブスケルチですね。これは翻訳機械はつけてるのかな。なんかもう素でガミラス語喋ってそうな勢いはありますけどね。でまあ なんかすごい笑顔なんで、笑顔で全然なんか元気そうなので良かったですという感じですね。まあ立派な姿を、ヤマトクルーにももう一度見せてほしい。だからまあ合流した時にね、何らかのなんか、描写があったら嬉しいですね。ヤブの次が、電話を受ける真田さんですね。で、まあ、真田さんも艦長に、戦闘空母ヒューガの艦長に就任するわけなんですけども、ここ結構意外でしたね。まあ、ユキ艦長と同じぐらい、意外なところで、で、まあ、真田さんに艦長が務まるのかっていう不安もあるんですけども、よく考えたらまあ、沖田艦長も元はといえば、まあ、真田さんみたいな科学者だったわけですし、十分に素質あると思います。なんなら戦闘空母ヒューガがこれからチート艦になっていくんじゃないかっていう可能性をちょっと僕らヤマトファンは考えた方がいいのかもしれないですね。はい、次のカットがヒス副総統ですね。まあ、この時点で副総統なのかちょっと分かんないんですけども、まあ、現状、ガミラス帝国ガミラス本勢の最高権力者は多分この人ですね。で、まあこの2205の前書前半部分の一番の僕の楽しみにしているのは、その、まあ、ある程度国として成り立っているガミラス、民主化ガミラスが暗黒星団帝国のこの侵略に対してどこまで対抗できるかっていうのが結構僕は楽しみにしている部分です。次が徳川助と、多分これは坂東平治になりますかね。新たなる旅立ちで、この2人が入ってくると。坂東平治は、確かヤマト3で入ってきたキャラクターだと思うんですけども、まあちょっと印象がないですね。ちょっとヤマト3はその前半部分とか結構うろ覚えなんで、この坂東平治がいたっていうのは、分かるんですけども、このキャラクターが何をしたかっていうのがちょっと全然思い出せないので、ちょっとググってみても、特に、これといったエピソードはなく、まあ、パッと見なんかその真田さんの部下だった感じがするんで、どうですかね。今回は新見さんの元で、まあ、配属されると。で、まあ、新見さんがまあそれに当たると思うんですけど、結局旧作でいうところのその新米が、新米的なキャラクターがこの坂東にも、付与されるのかなとか思ったりもしてますね。で徳川助けに関してはもうちょっともうどのヤマトファンもこうもう来るだろうなと、もうある程度予測は
してたと思うんで、徳川助けまああれですからね、最終的に機関長になる男ですから、まあ結構ここは外せないキャラクターなんで、で、まあ、このキャラクターがまああの大和発進でミスをするのかっていうのも、まあ、楽しみにしています。で次が、スターシャ女王ですね。僕はですねこのリメイクのスターシャに関してはちょっとあまり好きじゃないんですけども、でもなんかかなり今回福井さんの脚本ということで、そのデスラーが2202でかなり、復活、キャラクター的にも復活したんで、このスターシャもね、ちょっと救いがあればということで僕もツイッターのアイコンにしてるわけなんですけども、まあ古代守もいなくなって結構かわいそうなキャラクターなんで、どうかちょっと何か救いがあったらどうかその死なないでほしいですね。で次が、古代の後ろに島の後ろに来たのみたいな状態のカットですね。でおそらくこれがヤマトの、第二砲塔の 第一砲塔が第二砲塔のあたりにいると思うんですけども、まあ、なんでこの辺にいるのかちょっと分かんないんですけども、階級がちょっと面白いことになってますね。みんな かなり昇格してると、島だけそんなに昇格してないか。来たのがこれどうやら戦闘班の班長になるんじゃないかなと、いう感じですね。来たのはあの旧作だと新たなる旅立ちから、参加するキャラクターだったんですけども、ここでちょっとずれが発生して、ここで戦闘班長になると。で後に登場する土門龍介がここに来て入ってくるということで、この北野と土門おそらく同じ戦闘班戦闘家に配属になってると思うんですけど、この2人の絡みとかね旧作にはなかったんで、楽しみにしてます。はい、次が、タラン将軍ですね。このなんか2202で、あ、なんか知らぬ間にデスラの腹心的な立ち位置、旧作のタランにの立ち位置になってたんですけども、結局2199から2202の間にタランに何があったのかっていうのが未だにちょっと謎な部分はあるんですよね。その2199だとこの弟のタランはそこまでデスラーに対してその相当相当っていう感じじゃなかったんで、何があったんです、何があったっていうか、その2199では見せてなかった、そういう部分を見せてなかったんだよっていう設定なのか、まあ2199と2202の間で何か彼の中で変化があったのかとか、そのあたりがねちょっと僕の中で若干腑に落ちてない部分があるんで、まあ、このタランの描写にもちょっと僕は注目していこうかなと思ってます。で次のカットですね、何やらちょっとヤマトでは見かけないようなキャラクターがちょっといるんですけども、これ重要人物なんですかね。なんか見た目、いや服装的にはまあ、空間騎兵隊か、コスモタイガー、コスモタイガー隊で僕の予想なんですけど、この人ね加藤史郎なんじゃないかなって、まあ、まだこの公式設定では情報が出てないんですけども、顔立ちがちょっと加藤に似てるような気がするんですね。でここで坂本も出して加藤も出してってちょっと欲張りセットな気がするんですけども、明らかにこの異質なキャラクターの顔立ち、まあ、これ加藤の弟なんじゃないかなって僕は予想してます。まあ後ほどっていうか、まあ後々そのまあ公式サイトとかで情報は出てくると思うんで、この辺もちょっと楽しみですね。はい、で次が、坂本、多分坂本ですね。でなんか僕またこの最初に見た印象なんですけども、なんか坂本新人なのかなっていうちょっと疑問があって、もしかしたらなんか宇宙戦士訓練学校で教育してた側の人間で、今回加藤が亡くなったから、代わりに、まあ、隊長じゃないけどそのベテラン枠でこのヤマトに配属された線もちょっと僕はちょっと捨てずにいきたいなと思ってます。なんかまあ元加藤の盟友で今回、亡くなったということで、その俺もヤマトに入るぜみたいな感じ でちょっとだからどうなんでしょうね、篠原とかとの立ち位置とかをもうちょっと気になりますね。これでただのその老け顔でしたってオチだったらちょっとあの本当に申し訳ないって感じなんですけどね。なんかキャラクター設定見るとリーゼントじゃないけどなんかそれっぽい、なんか
元ヤンじゃないけど悪そうな顔してましたね。で、まあ、パンツ一丁大和館内マラソン、まあ、このキャラクターならいけるんじゃないかっていう、そういう感じで設定されたのかもしれないです。でこれ次のカットが、京塚都っていう、まあ、新キャラクターですね。で、まあ、彼女はその旧作でいうところの大和3で、実はその佐渡先生を補佐するような形で、で、まあ、最終決戦前かもうちょっと前あたりに、長官専用の巡洋艦、巡洋艦だったかパトロール艦だったかで、なんか体感する流れになってたと思うんですけども、それが今回どうなるのかっていう、まあおそらくこの2199の原田誠っていうキャラクターのを継ぐ、キャラクターになっていくと思うんですけども、まあこれ彼女がストーリーにどう加わっていくのかっていうのも楽しみですね。はい、次のカットが土門龍介ということで、これ多分さっきのね、古代の後ろに島の後ろに来たのみたいなカットがあったじゃないですか。そのカットと同じところに多分いると思うんですね。この場面は同じだと思うんですよ。でちょっとなんか作画がねいいんですけど、これなんか大和っぽくない、大和っぽくないっていうかリメイク大和っぽくないくて、まあいいですよね。なんか新鮮な印象ですね。でまあ、土門って言ったら旧作では、両親が太陽を観光してる間にね、プロトンミサイルで、プロトンミサイルだっけ、惑星破壊ミサイルだっけで、なんか激突して死んじゃうんですけども、で、まあ、古代と同じような境遇で、両親が亡くなって、でまあ、ちょっとやさぐれ気味 で古代に対してちょっとまあ若干の不信感を抱きつつも、まあそんなに旧作は抱いてなかったか、まあ古代に、実力で上がってこいって言われてね、大切に育てられるキャラクターなんですけども、ここで、リメイクはここで参戦ということで、まあ、ここもちょっと、まあ、北野がいないから土門が入ってくるのかなとは思ってたんですけども、やっぱり案の定でしたね。で、まあ、土門といえば、まあ、セットでアゲハがなんかいるような印象なんですけども、アゲハは今回、どうやらちょっとまだわからないということで、まあ、ドモンがね、まあ、今度こそ、主人公交代、次世代主人公として、まあ、戦死せずに、最後まで生き残ってくれるのかっていうのがね、まあ、僕は本当にこのドモンには、ヤマトの次の主人公として期待してるんで、なんかこのやさぐれてる感じもいいですよね。どこか旧作のその古代とか、実写版のキムタク古代みたいな感じで、ちょっと艦長に対しての不信感を抱いてる感じはね、僕は本当にいいなと思うんで、まあ、ここの土門がどう、大和に乗って心が変わっていくのか、心境に変化があるのかとか、古代が、どう土門に対して接していくのかっていう、まあ、ここがね、僕は本当に世代交代みたいなとこで楽しみにしている部分です。はい、次が、指揮を取るデスラー総統なんですけどもね、まあ、彼は、前作で甥っ子に、ガミラスを頼みますと、可愛いように甥っ子に頼まれてますからね、まあ、ちょっとそのガミラスの国民のためっていうのもあるもちろんあると思うんですけども、まあ数少ない甥っ子の頼みのために頑張るおじさんっていう構図でもあるんで、ちょっと本当に頑張ってほしいですね。はい、次のカットからですね、どんどん続いていく感じになるんですけども、まず最初が、爆発する、デスラー元デスラーコアシップと、戦闘空母なんですけども、まあ、ゲルバデス級ですね。てっきりその旧作っていうかプレイステーションバージョンとかの流れだと、この、ゲルバデス級を改造してデスラー艦が、出てきたのかなって、思ったりもしたんですけども、どうやらこれは違うようですね。爆発すると。でちょっとね、この爆発の仕方がちょっと気になるっちゃ気になるんですよね。というのもなんかこの後、カットは続いていくと、どうやらそのボラー連邦の艦隊に囲まれつつ爆発するということで、
これがわざと爆発させてるのか、そのボラー連邦にやられたのかっていう。でもう一つ気になるのが、そのこの周りに、そのコアシップの周りにガミラス艦隊が一つもないっていうとこが、気になるんで、これどう、多分ですけどなんかおとりのようなものにこのコアシップが使われて、無人在来線爆弾みたいな感じで使われてるのかなみたいな、予想はしてますね。でこの、その爆発してる場所とかもちょっとよく分かんなくて、ここ結構謎だらけのカットですね。ボラー連邦がここで登場するということで、まあこれもびっくりですよね。新たなる旅立ちは、ヤマトと暗黒星団帝国とガミラスの、3つの勢力の戦いが描かれるんですけど、旧作では、3のボラーがここで関わってくるということで、まあ、多分あのメルダース長官が旧作で言ってた星間戦争の相手が今回このリメイクシリーズでボラー連邦に当たるということで、まあ、ボラー VS 暗黒星団帝国にガミラスと地球が介入していくという感じで、まあ全く読めないですね、ストーリーが。で旧作の展開を知っていれば知っているほど、この今回の予告っていうのが非常に混乱する内容で、何が、どの順番で見ていけばいいのかっていう、このボラーので起こってることとイスカンダルで起こってることと地球で起こってることどれが最初なんだとか、でボラーがこの暗黒星団帝国編っていうか新たな旅立ちの話にどこまで関わってくるのかっていう、そこがねちょっと全然読めなくて、逆に楽しみでもあるんですけども、あとですね、まあ長くなって申し訳ないんですけども、2202の総集編で、ちょっとネタバレになるんで、あの見てない人はブラウザバックしていただきたいんですけども、2202の総集編でどうやら地球の、艦隊、霧島とかのね第一世代の艦隊っていうか戦艦の元祖をたどっていったらどうやら、ボラー連邦の、艦隊だったというか艦隊というか戦艦だったようで、どうやら地球にもこの実は関係が深かったりするっていう、まあ、勢力でもあるんですよね。なので、まあ、この地球との関係とかも気になりま、あのどうなってどう進展していくかっていうのも気になりますし、まあ、ボラ側にもいろいろ主張はあると思うんで、どうなるのか非常に楽しみな部分です。はい、はい、次のカットは、予告の中で僕が一番好きなカットなんですけども、三段空母が、なんか魔改造をして砲塔がついて突撃しているカットなんですけども、これは燃えますね。三段空母といえば旧作で、なぜかそんなに武装してない防御力も低いくせに、最前線で突撃していくっていうことで有名なんですけども、ここにちょっとあのリメイクがシリーズが目をつけたようで、あの砲塔2門つけて、ちゃんと、突撃させる口実を作ったという感じで、ありがとうございますという感じなんですけども、まあ、この場面が、果たしてこのボラー方面で起きてる戦闘描写なのか、イスカンダル方面で起きてる戦闘描写なのかっていうのは正直このカットだけでは分かんないんですけども、まあ、僕のそのこうなってほしいなっていうのは一つあって、そのこれがまあランベアであってほしいっていうのが一つと、でそのランベアにバーガーが乗ってたらこれ熱いよねっていう話がありますね。まあそのドメル軍団の中で唯一の生き残りがバーガーですし、そのまあ言ってみればそのドメルを受け継ぐ男がこのバーガーなんで、でそのバーガー乗ってた、その認識機で乗ってたランベアがこんな形でそのちゃんと戦えるように改装されて、バーガーが指揮を取ってるとなると結構熱い展開だと思うんで、まあ、そうなってたらいいなっていう、まあ、予想でもあり、願望です。で次が、ドルシーラですね。雷撃機、ガミラスの誇る雷撃機ということで、まあ、このでかいミサイルがね僕好きなんですよ。旧作でそのデスラー戦法とかドメル戦法の時とかにヤマトを思いっきり苦しめたこの雷撃機が、まあ、ボラーとか暗黒星団帝国に対して、どこまで活躍するのかっていうのも楽しみにしてます。はい、次のカット、これ結構衝撃的なカットなんですけども、ガミラスに何か刺さってると。これは多分デザイン的に暗黒星団帝国ですね。なんか暗黒星団帝国っぽいデザインですね。
で、これ何を指してるのかなっていうのがちょっとまあ分かんないんですけど、ガミラシウムを採掘するためのものなのか、もしくはこれも重核子爆弾なのかっていう。重核子爆弾をここで使っちゃうと結構ガミラスはピンチですよね。一発で、アウトですからね、重核子爆弾は。だからまあでもガミラシウムを採掘するぐらい進行されてるってことはちょっとガミラス危ういかもしれないですね。どうなんでしょうか。はい、次が、デウスーラ、3の、4連装の手法発砲シーンですね。いいですね、このディティールアップがなんか久しぶりに見たなという感じで非常にかっこいいんですけども、あ、でもやっぱりそうか、こう見るとさっきの三段空母のカットにつながるので、ボラー方面の話なのかなって今ちょっと思いました。まあでもどうなんでしょうね、旧作だとそのボラーの話なんてないですし、ガミラスを見に、ガミラス本線を見に行った時に、暗黒星団帝国がガミラシウムを採掘していて、そこに一気に突撃にかかるっていう場面もあるんで、まあその2205でどういう描かれ方をするのか、そのボラー方面の話が最初に冒頭で行われて、でもうほとんどストーリーのほとんどはその暗黒星団帝国、そのガミラス本線にでの戦闘が、まあ、ほとんどの本編を占めるのであれば、これがまあ、ボラー方面の話とは言い切れないですね。まあでもなんか作画がいいですよね。はい、次が、新しい地球の、戦闘機、戦闘機なのかこれは、ちょっと分かんないですけども、まあ、場面で言うとこのアステロイド帯にいるんで訓練の時に使われている、ものですね。結構デザインはかっこいいなと思います。これがどうなんだろう、名前とかも出てるのかな、いいですね。もしかしたらあれですかね、山本明の新しい、戦闘機ですかね。なんか山本明っていつもなんかあの特別な戦闘機に乗ってるんで、今回の山本明グッズがこれになるのかな、どうなんでしょう。はい、次がですね、殲滅される、ボラー基地ですね。これは多分、これがもう果たしてボラーなのかって、勝手にボラーって決めつけてますけど、これボラーなのかっていうのはまだ確定ではないですし、もしかしたらまあゼニー合衆国の可能性も捨てきれないんですけど、まあほぼほぼボラーと見て間違いはないと思います。公式サイトのそのあらすじとかを見てもボラー連邦ってちゃんと書いてあるんで、まあこれは多分ガミラスが、ガルマン人を解放する時の戦いなのかなって。これ楽しみですね。個人的に旧作でいやそこもっと描いてくれよって思ったとこなんで、そのボラとガルマンガミラスの、ガルマンガミラスじゃないか、デスラー艦隊のその最初の戦いみたいなの結構気になってたんで、ここがしっかり描いてもらえるのは嬉しいですね。で相変わらずボラーがこの装甲が紙なのかっていう、そこもちょっとここで見極めておく必要があるかと思います。で基地もね、このよくこの爆発してて見えないんですけど、この基地の作りとかもねちょっと個人的には気になってますね。はい、次のカットがですね、さっきと似たようなカット、なんですけども、コスモタイガー2の、多分訓練の様子なのかなと思います。旧作の訓練はもうめちゃくちゃだったんでね、その新たな旅だし、坂本がまあちょっと死にかけるし、来たのが、コスモタイガー隊に対してあの発砲する、あの手法を発砲するっていうね、軍法会議になってもおかしくないような事件が発生するんですけども、今回そんなとんでもな訓練が行われないことを祈るばかりですね。はい、次のカットはですね、地球を飛び立つヤマトなんですけども、なんか重量感とかその水の感じとかなんかいい感じですね。なんか迫力があって、なんかしか言ってないんですよさっきから。それぐらい語彙力を失うぐらいいいカットだと思います。でおそらくですね、この発信した後、佐々木沙夫さんのこのヤマト新たな旅立ちっていうその、曲が、流れるのかなって予想してるんですけど、
僕ですね、2202の発信のシーン普通に泣いたんですよね。だからここでももしかしたら泣いちゃうかなってちょっと今から心配なんですけども、ちょっとハンカチを忘れないように持っていこうと思います。はい、最後のカットになるんですけども、ガミラス本性を見るスター社ということで、まあ、この場所にね古代マモルがいないのが、悲しいんですけども、まあ、僕の予想なんですけども2202で結構古代マモルが取り上げられてたんで、何かこの今回の新たな旅立ちの回でも古代マモルがね、幽霊の状態かどんな状態か分かんないですけども出てくるんじゃないかなって期待はしてるんですけどね。で、まあ旧作ファンならもうちょっとある程度予想はついてると思うんですけども、まあサーシャがね、登場するんじゃないかと、赤ちゃん状態でね登場するんじゃないかっていう、そこにも注目したいですね。はい、分析動画いかがだったでしょうか。といってもですね、その総集編のその最後に流れる2205の予告とね若干違う部分があって、違う部分っていうか多分2205の予告編の方がちょっと長く、描かれてると思うんですけども、省かれてるんですねこの予告は。で、僕の思い出せる限りだと、まず、ヒルデが出てきてたような気がします。シュルツの娘のヒルデが、出てきてた、登場してたと思います。で、もう一人その山並館長も、2205の予告に出てましたね。もう一人ね、僕が印象深いなと思ったのは、僕が好きなキャラクターなんですけども、デーダー司令がね多分出てたと思うんですよ2205の予告で。で、まあ、あれがデーダー司令なのかどうかちょっと分かんないんですけど、デーダー司令っぽい人が出てたんですけど、でその2205の予告と、その2205の予告じゃない、2202の総集編で出た予告と今回の予告のちょっと大きな違いが、まあ、多分総集編で出た予告は暗黒星団帝国の要素が結構、描かれてたと思うんですよね。多分ゴルバとかもあったと思うんですよね。で、ゴルバもあったし、プレアデスとかも ありました。確かプレアデスとその周りを取り囲む艦隊、暗黒星団帝国の艦隊だから、要するに暗黒星団帝国の要素が、存分に含まれてたんですけど、このカットはですねどちらかというとボラーの方が描かれてますね。で、むしろ暗黒星団帝国いたっけみたいな、まで言ってますね。で、だからこっちの予告はヤマト3要素がちょっと強い、予告で、あっちの予告は、新たな旅立ちの要素が強い予告だったんで、これ余計にその旧作を知ってるファンは混乱したんですよね。このどういう話、どういう結末で、落ち着くんだっていうのがね、非常に気になるんですけども、まだ30分のところでね、よくこんなに僕は喋れたなと自分でちょっとキモいなと思ったんですけども、まあこの辺で、終わろうと思います。では皆さん、ご視聴ありがとうございました。また、次の動画でもよろしくお願いします。さよなら。